ホラー話、なんかあるかの？今日も始めていくぞ。今回のラインナップはこんな感じだ。今日は見たところバラバラだね。早速確認しよう。これは私が大学生の頃に体験したことです。私は学生時代、とある有名大学の男子学生と、他大学の女子学生だけが所属できるサークルに参加していました。表向きは、春夏秋はテニス、冬はスキーをするという活動内容でしたが、実際は飲みサークルで恋愛ごっこを楽しむサークルでした。このサークルには夏と冬、2大合宿があり、夏は海に、冬はスキーに行くことが決まっていました。問題のことが起こったのは2年生の夏の合宿の時のことです。この時はなぜか、サークルの幹部の人たちが、毎年海ってつまらないよね。今年は山にしよう。ということになりました。それで、とある山に行きました。川遊びなどもできるところで、そういうことをするのが、初めてだった私はとてもウキウキしたことを覚えています。このウキウキには別の理由もあって、当時、私には憧れている先輩がいて、この少し前から可愛がってもらえるようになったという実感があって、もっと距離が近づけられるかもしれないと思っていました。とはいえ、そう物事はうまくいきません。合宿中、先輩は他の女子にロックされていて、私は隣に行くことすらできません。夜になり、肝試しをしようみたいな話になりました。最初は一人という話だったのですが、幹部の人は、ここでそれはまずいだろ。と言い、3、4人のグループでということになりました。グループはくじ引きで決め、女子の参加者が多かったことも災いして、私は先輩と一緒になれなかったのはもちろんのこと。女子ばかりのグループで、かつ、いつもキャーキャーうるさいなと思っていた子と一緒になりました。私たちは最終グループでした。前に行く別のグループの子は大丈夫だよ。手を掴んでいるからみたいな会話が遠くから聞こえました。先輩の声も聞こえました。とても楽しそうでした。でも、私たちのグループは女子だけなので若干トーンが違います。例の彼女だけがキャーキャー言っていて、他の人はやっつけでただ歩くみたいな感じでした。私は期待していたのと違うこともあり、イライラがかなりマックス状態でした。そんな中、彼女から腕をぐいっと引っ張られました。彼女はなぜか人に絡みつく癖がありました。いつもはされるがままになる私ですが、その時に限っては、いい加減にしてよ。と言って、強く振り払いました。その瞬間周りの空気が止まり、彼女も静かになりました。あとは黙々と歩くだけでした。ゴールに着くと、男子学生もいるので、彼女のキャーキャーがまた始まりました。私は彼女のこういうところが本当に嫌だなと思いました。でも、ふと気づいたのですが、彼女は最初から私の前にいたのです。前にいる彼女が私の腕を引っ張ることなんてできるはずがない。私の後ろに誰かがいた？いや、誰もいない。じゃあ、私の腕を引っ張ったのは誰？掴まれた感じはまだとてもリアルに腕に残っているのに、こんなことってあるでしょうか？ゾッとしました。このことに気づくと、肝試しに行く前、幹部の人が、ここではちょっとまずい。といった言葉が気になりました。後でネットで調べたら、いろいろ、そういった噂のあるところのようでした。なんと言ったらいいでしょうか。あれからうん十年が経ちますが、人間でない何かの仕業だとしても、どういう気持ちで私の腕を引っ張ったのかなと思っています。俺が目をつけたのは、語り手のイライラが最高潮に達した瞬間に、腕を掴まれたという点だ。感情の高ぶりは、結界を最も脆くするからな。憧れの先輩が他の女子に取られて、嫌な子と同じグループになって、そのストレスのせいなのかな？
彼女のことで脳を支配されてたんだよね。日頃からベタベタ触ってくる彼女だから。当然こいつだと思い込むほどに。すでに山の何かに選ばれてたのかもな。普段なら受け流すはずなのに、強く振り払う行動に出ちゃったんだね。そこが分岐点でもあるな。この語り手が命拾いをしたのは、何かを強く振り払ったとはいえ、決して振り返らなかったんだ。もしも、顔を見てたら、この投稿も発信できていなかったかも。私の祖母の生まれふるさとは、本州から少し離れた離島で、そこで畜産や農業を営んでいたと言います。主に牛や鶏といった家畜を飼っており、市場で売却して生計を立てていました。私は祖母との会話が好きで、よく話をしていました。その中でも印象的だったのが、なぜ祖母が鶏肉を嫌いになったのか、という理由でした。家畜は自分の家で食べることもあったらしく、下処理は自分たちでやるのだそうです。祖母が直接処理していたわけではありませんが、その過程を目にしてしまうことがしばしばありました。ある日、小学生だった祖母が学校から帰ると家に誰もいません。納屋で作業でもしているのかな、と思い覗いてみると、祖母の父親が鶏の血抜き作業をしていたそうです。ぐったりしている鶏の首を切り落とし、逆さまに吊るして干す。見慣れない祖母にとっては、生涯忘れられない光景だったと言います。食卓にはその鶏と思われる肉が出るのですが、思い出すと箸が伸びず、大人になっても祖母から進んで鶏肉を口にすることはありませんでした。祖母にとっては衝撃の体験でしたが、そもそも命をいただいて動物は生活しています。それを強烈に自覚できたことで、祖母は命や食事の大切さをよく、他者に力説していました。そんな祖母は母性が強く、顔が広いだけでなく、動物からも好かれるようで、常に何かしらの生き物を飼っていました。勝手に転がり込んでくるんだけど、見過ごすわけにはいかないからね。そう言って、熱心に動物の世話をしていました。私もそんな祖母が大好きでしたが、一つだけ信じられない話を聞かされたことがあります。祖母がもうすぐ成人になろうかという頃、もう今から1世紀ほど前のことです。牛舎では出産のため、父親と母親がつきっきりで、母牛を見守っていたそうです。そんな中、祖母や他の家族が家でくつろいでいると、父親が真っ青な顔で駆けつけて叫びました。九段が出た。急いで皆が牛舎へ向かうと、母親が腰を抜かしたのかへたり込んで、牛のいる方を凝視しています。視線の先には、生まれたての子牛がいました。しかしその顔が、まるで人間のそれだったというのです。牛舎は閉鎖され、出入りできるのは父親のみ。電話がなかったので電報を打ち、数日後にはどこの誰かわからない大人が大勢車でやってきて、牛舎で何やらやっていたそうです。そして父親と話し込んだ後、嵐が過ぎ去ったように帰ったと言います。後に牛舎を見てみると、九段も母牛もいなくなっていました。もうこの土地は売り払い、別の場所で生活する。父親が言うには、引っ越しの費用や移転先の良い話をいただいた。何も心配はいらない。新しくやり直すとのことです。誰も反対するはずもなく、祖母たち家族は生まれふるさとを出て、犬ぬ場所へ移ったのだそうです。さらに驚くことに、九段を見てから、祖母には予知能力がついた、というのです。ですがそういう割には、私が祖母に将来のことを聞くと、適当にはぐらかされたり、全くかすりもしません。嘘だと思いたかったのですが、稀に身なりのきちんとした大人が、数人、祖母の元を訪れていました。そしてなぜか、
祖母はお金持ちだったのです。九段といえば、必ず当たる予言を残す妖怪として知られています。動物好きな祖母に、その能力が移った、とでも言うのでしょうか。今では祖母や権縁の親戚も高いし、私の両親にも生前尋ねてみたのですが、そんな話聞いたこともない。の一点張りでした。信じられない話ですが、私にはあの祖母が嘘をついている、とも思えないのです。予言を残してすぐ死ぬはずの九段。いつだったか、古典の授業で出てた人が乗ってる馬車みたいな。それは平安時代頃の牛車だと思うぞ。九段というのは、語り手も話していたように、牛の体に、人の頭部、またはその逆もある。世情が怪しくなると目撃される妖怪だ。おばあちゃんに予知能力が移ったって話だけど、そんな能力を持ってる怪異なの？この事例は特殊だと思う。どこの誰かわからない大人が大勢来て、九段の予言のシステムを回収した。国とか特務機関みたいな、秘密組織なのかな？ドラマの見過ぎって言いたいけど、不思議な話ではあるな。お父さんたちが大金をもらって引っ越せたのも、その口封じの代金だったのかな？身内の誰もがその能力を知らないというのは、語り手の祖母なりの配慮や罪滅ぼしだろう。家族を巻き込みたくなかったんだ。だとしたら、その能力は今どこにあるんだろう？そのまま消えちゃったなら、それでもいいんだけど。私の育った地元は田舎ですが、年々土地の開発がされており、最近では大型ショッピングモールもできるようになるまで発展しています。しかしまだまだ未開発の土地も多いため、現時点では田舎と都会が入り混じったような状態になってしまっています。昔から住んでいる人なら、時代の流れを知っているため、違和感を感じないかもしれませんが、初めて来た人からしたら、なんで道路を挟んでこんなに違うの？と疑問を持つこともあるくらいです。ところが一箇所だけ、いつまでも開発されないままでいる空間があるのです。昔から住んでいる私自身も、その場所を疑問に思っており、周りの人もそうでした。その場所とは、新しく開発された区画の中央より、少し南の方にある、寂れた公園です。公園はすでに遊具も錆びており、時々小さい子供が遊んでいますが、近くにはもっと大きく綺麗に整備された公園もあるため、需要はあまりないと思われます。土地開発する上でも街の景観とは合わず、やろうと思えば素人目にもコンビニ一つくらいは入るスペースがあります。近所の方も必要ないし、もうじきなくなると思っていたのですが、何年経ってもなくならないため不思議に思っていました。そんな中、他県から来たばかりの友人へ私の地元を案内していた時のこと。友人もやはり、あの公園何？と目についたようでした。昔からずっとあるがなんで残っているかわからない。と伝えると、急に走ってその公園を見に行く友人。私も遅れてついていき、公園に入りました。初めて入る公園は外から見るよりも綺麗に見え、使い勝手は悪いですが、昔ながらの落ち着いた感じがあって、残される理由もなんとなくわかりました。友人の方はというと、何をはしゃいでいるのかかなり雑に遊具で遊んでいます。すると、子供向けの遊具で大人が遊んだせいか、はたまた老朽化していたのか、ブランコを壊してしまいました。友人は興奮冷めやらぬ様子で、そのまま笑いながら、逃げるように公園を去ろうとします。さすがにそのままではまずいと感じた私は、無理だと思いながらも、直せる範囲でブランコをなんとかしようと試みます。すると急に空気が寒くなったり、季節は初夏でした。耳鳴りがしたりとおかしな感覚を覚えました。結局ブランコはどうすることもできず、諦めて公園を出ようとすると、左腕を何かに惹かれるような感覚がありました。振り向いても当然誰もおらず、横に木があったので、服が引っかかったのかなとその時は思いました。
その夜、家に帰って風呂に入ると左腕に打ち身のような跡が薄くありました。日焼けかどこかにぶつけたかなと思いましたが、まあすぐ消えるだろうとあまり気にしなかったのですが、しかし数日ごとに左腕の跡は目立つようになり、長袖を着ないと注目されるほどにまでひどくなりました。ここまで強く跡になる心当たりはありません。ところがその友人と後日電話で会話していた時に、何気なく左腕の跡について話してみると、それ私にもある。と思いがけない反応が返ってきたのです。友人の左腕を見てみると、確かに私と同じような打ち身のような跡がくっきりと浮かんでいました。私は跡だけでしたが、友人はだんだんと左肩が重くなっていったり、自転車と衝突事故が起きて左腕を負傷し、病院にまで運ばれたそうです。一体何が？謎解きのように私と友人で共通点を探すと、跡ができる前一緒に遊んでいました。その一日を思い返してみると、あの公園での話が自然と上がってきました。怖くなって一度電話を切り、親にあの公園について、話を聞くとうる覚えではありましたが、そういえば、だいぶ昔に、あの公園のブランコで、大きな事故に遭った子供がいたな。という返事が、あの公園に何かがあると、私は感じました。改めて友人に連絡した私は、もう一度公園に行こう、と話をしました。何ができるのかわかりませんでしたが、行かなければならない。そう感じた私たちは、2週間後にまた公園へ行く約束をしました。ところが不思議と、左腕の跡は次第に薄くなり、2週間後にはほとんど消えてなくなりました。一体何だったのだろうと思いながらも、約束通り友人と公園へ行くと、土地開発が始まったのでしょうか。遊具は一つ残らず撤去されていました。作業している方へ話を聞いてみると、公園は土地整備のため2週間前から工事に着手し始めたとのことです。しかし業者の方が次々と体調不良や怪我を負っているため、なかなか工事が進まず長引きそうだ、という話をしていました。もしかしたら私と友人は遊具を壊したため、罰として跡が出たのかもしれませんが、工事が始まって標的が変わることで腕の跡が消えたのではないのかと、オカルト的な憶測をしています。最初のストーリーと同じだ。どちらも腕、特に左腕に異常が起きている。ほんとだね。今回の語り手さんは、公園のブランコを壊した時、左腕を引っ張られて、そこからひどい青あざが浮き出てきた。だが、工事が始まった途端に2人の跡が消えた。今度は作業員が次々と怪我をし始めたんだ。土地が工事で消滅する前に、誰でもいいから自分の存在を刻みつけようとした。ブランコを壊した罰じゃないってこと？それもあるかもしれない。いずれにしてもあちら側の帳簿に登録された。そこは変わらないと思う。そういえば最初の語り手さんも、今でもリアルに覚えてるみたいだったね。意識や感覚として記憶している以上、語り手に響きをつけて過ごしてほしいな。工事が終わってあちらのターゲットが外れた時、その腕の跡が戻ってくる候補者の一人だろうから。腕を掴まれる能力を譲渡される。そして、跡を刻まれる。すべては肉体を介した、異界からの侵食の証明だ。人間のエゴと、肉体への侵食で、全部が繋がってたなんて。同好会のみんなは大丈夫かな？君の左腕、妙に冷たくなってないか？私はもう全身が冷たいよ。帰り道で腕を掴まれたとしても、私は絶対に振り返らないよ。最初の語り手さんみたいに振り払うからね。それじゃ、今回の活動はここまで。気をつけて帰ってねー。